最初から獲得しました。ラッキー。あ、来た。これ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 すごいやつ、お願い。やった、これすごいんだよ。ポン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 ってやつ、ほら見て、すごいよ。ハート、ハート、赤いハートだ。入れよー。
かわいい、いいね。210ゲームの話したよ。帰れませんだよこれ。来たしてみようかなと思います。ということで、イケメンの方でイケメンですねかの方で出玉の方を1万発近く獲得することできたんですけど、最終的にはそこから一度も当たらず3箱飲まれてしまったということで、ここはですね出玉をキープしないといけないということで、もうここで実戦終了となります。この後は競技となりますので皆さん最後まで見てください。お疲れ様でした。多分2万5000発ぐらいありますね。でもなんとかギリギリ5000発ありました。5068発で終了ということで、お疲れ様です。強ゼリー、また来たよ。面白いね。 Nice to meet you。
長距離。投資が20本で結果が2288枚です。そして結果はエンディングでお待ちください。それでは結果を発表します。結果発表終わりました。お疲れ様です。今日だいぶおとなしいよね。気使ってくれてるよね絶対。そうなん、心配なんです、すごい心配なんです。もうずっと心配してます。いつもの真ん中くるみぶつ出してくれていいから全然。わかりました。よし、いいね、気合が入ったとこで実践終了スタート。はい、どうだった？朝7時に気合を入れて座ったバジリスクがちょっとダメで、もうすぐ大移動して、うん、なんと勝ちました。何言って勝ったの？アリア打てました。あ、ずっとそれ打ったんだ。もうずっとあれやりました。絆を移動してるの見たのね。1時間くらいで移動してたで、マリア座ったからどうしようかなと思って。出たんだ結局。出ました。あの後すごい出ました。趣旨の方はプラス、プラスです。2000枚、8000枚、あ、2500枚出て1000枚使ったんで1500枚ぐらい。すごい、まあ、強いね。無敗じゃない、この番組で。そうだよね奈良家の方パチンコ移動したんですけど、まあ、そこで結構そう出したんですよ。最後3箱ぐらいのマイスターで結局数値の方がマイナスになったので、この実践の方は J ガールズくるみさんの勝利。やーらんちゃーん。ということで3ポイント加算されて結構有利になってるんですけど、この後競技が。そうですね、競技の方自信はありますよ。今日ね、あの体調悪いちゃんがで、あのパチンコ打ってる時に感じたことがあって、絶対熱上がってんなっていう風に感じてるんですよ。でもちょっと七瀬が今日弱めなんですけど、でも競技ってなるとガラッと変わるんで。わかりました。もうそこ取りに行くしかないんで、ちょっと頑張りたいなと思います。じゃあ早速競技の方行きたいと思います。今回の競技はこちら。なるほどね、なるほどね、なるほどね。これ聞きながらやっていいんですか？嫌な音楽だわ、いやらしいわ。
踊らないから、もう、そこを書く。かわいい。待ってよ。何年ぶりに踊っただろう。約4年ぶりに踊りましたね。でもサビ以外ダンスも覚えてなかったです。4年ぶりよ、4年ぶり体育祭に披露するなんてね。プロだから、本物だからね、本人登場だからね。そりゃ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 、ありがとうございます、ありがとうございます。生で見れたからね。いやー、すごかった。いや、あの本物なんで。あ、すいません。ピンクドッグ、失礼しました。ドキドキスっていう DVD 曲が違くないですか。え、ピン、あ、曲違う。あ、なんかもう見たいって言われたから。なるほど。うん、もうあんま披露する機会ないし、だから多分生で見れたっていうので、ポイントがちょっと、あの審判の19っていうのが何だったのかなって20点中だったのかも。20点中その1ポイントは何で減らされたのかなっていうのがちょっと気になるけど、でもすごかったね。すごかったですか。コマネジ好きなのジュッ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 みたいな曲でしたよ。ずっとコマネジしてたよね。途中オタゲとかも慣れたしね。これが元ダンス部の意地です。ダンス部の意地、ダンス部って言わない方がいいと思う。ダンス部にちょっと失礼になっちゃう、今のだったら。悔しい。でもすごかった、長い間ね。疲れました。ただね、結果の方がね、はい、奈良瀬ピンクドッグチームが競技の方は勝ったということで、16対14という結果になります。よし、あと残すところと2戦ってなってるんだけど、ね、コンビ同士で、コンビ同士で、まあ、どんな内容になるかはまだ分からないんですけど、どう、奈良瀬どうだった？今日あんま絡んでないよね。そうなんです。私はもうそっとしなきゃと思って、すごいもういっぱい持って写真撮りたかったんですけど、早く直して、今度100枚ぐらい撮ってください。ありがとう、ありがとう。この今気づいたら、この鉢巻きって合ってるの？今更だけどね。なんか幽霊みたいじゃない？合ってるの？やり方わかんなくても、いつもいつもわかんなくて。間違えちゃったこれ。今気づいた。ちょっとなんか違うかな。この前もこれだった。あ、そうやろ？あと残すとこ一戦だから、鉢巻きの感じも考えて。分かりました、違う鉢巻きをお見せしたいと思います。あ、今日は本当にご迷惑をおかけしました。早く直してください。お見苦しい、あの声で見せてしまい本当すいませんでした。まあ、でも結果いい感じ。ダンスの方はポイントゲットできたんで楽しい。どっちが先やるんですか。あ、そうなんだ。じゃあ先にやりますよ。頑張ってね、ランちゃんと力を合わせて、はい、頑張ります。ピンクドッグはズルズルの本当に得意だから、大逆転がね、割るかもしれないので、次回頑張ってください、はい、頑張ります。ということで、またお会いしましょう。バイバイ、バイバイ。早く直してください。ありがとう。